まあ今もらってラッキーだよ、ラッキー。冷静。よかったよ、後ろついてきてくれてて。それありがとう。あー、惜しい。そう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 。狙うのがうまいからね、どこにボール来るとかさ。びっくりした、歯でも取れたのかと思った。コンタクトか。でもよかった、あの人緑めっちゃ入るからさ。よかったって言うと性格悪いけど。手がしびれてきた。そうそうそう。私がさ、中学の時にさ、友達、違う中学の子がさ、思いっきり歯パーンって飛んでる時見て、でここに刺さっちゃった、貫通しちゃったの。マジやばかったよ、その時。なんかもうすごい悲鳴上げて泣いてた。マジやばい、救急車だもんだって。リバウンドー。うんあの人4回目。手癖悪いにもう体が動かないから手が出ちゃって。そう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 。あ、5ファウルだった。自分では4回目だと思ってた。多分のぞみもう1本じゃない？そうだね。冷静冷静。危ない。ぐにゃってなったよね。ブリッジしちゃう感じだった今。ねちょっとファウル多いよね。リバウンドリバウンド。シャー
しょ冷静冷静出ちゃったみたいな感じだった今よっしゃ出ちゃったみたいな。あ、惜しい。今入ると思った。そう私多分これ輪っかの円も結構跳ねるかもしれない。本当にスッて入んないと。なんか空がすごい変なの見てるんだけどわかんない。眉間にしわ寄らせて、あ、やばい、こっちだ。ナイス。でも下手にねジャンプすると、だからのぞみと一緒にリバウンド取るとファールになっちゃうからね。やばい。ね、おおマグロみたいになっちゃった今。もうみんな疲れちゃってんの。大丈夫か